ただいま入場してまいりましたのは陸上自衛隊高等工科学校ドリル部です。ドリル部は高等工科学校のクラブ活動の一つで、例年各駐屯地創立記念行事において演技を展示し、高い評価をいただいております。本日はドリルメジャー平野生徒、ドラムメジャー小坂生徒です。なお演技中に1回の空砲射撃を行いますので、大きな音にご注意ください。それでは若さあふれて力強く巧みな演技をお楽しみください。演奏が終わりました。地震か？さっきののと同じ。突然兄弟が手を終わり。